もできないから警察はもう終わり、警察終わり。すいません、だから寝るせんのいつ言っちゃいました俺。え、言ったのあのこと。え、ごめんごめんごめん、冗談だよ。寝るせんの秘密なんて何もないからね。そうだよ、なんかそれ逆に怪しさ確かに怪しくね。イタチがするとね、本当に刺されちゃうからさ、背中から。大丈夫ですか？大丈夫じゃない。こいつは敵です。敵です、敵。助けてください。この心なき何もしません。もうやめましょうよって、その命がもったいない。これ、これマンゴーどうしたの？ん？怪我してない？おお、救急隊だ。今日救急隊なんだ。救急隊だ。なったよ。え、なったの？うん、え、体験じゃなくて正式？嘘だよ。え、すげえ、おめでとう。うん、だ両方はなんか行けなくみたいんで、行けないみたいんで、うん、あの、うん、だから救急隊です。え、警察辞めるってこと？いや、辞めるとかではないんだよ。でもあれじゃあ一日に交互に行くができないってことでしょ？お疲れたんだ。違います、こっから救急隊になったってことです。うんうん、なるほどね。うん、でも別に辞めたわけではなく、うん、いつもいるからね。オッケー、うん、どっちがメイン？どっちがメインじゃなくて、ね、両方できない。そうそう。え、だから警察はもう終わり。警察終わり。政府開始。そうだよ。なんか猫マンゴーだって。サボるわかるでしょ。サボるわかるでしょ。そんなことある？さっき、ね、ここ動かないって言って、うん、だからこれ。え、警察そんなことないでしょ。サボる話聞いたよ、さっきお前、うん、今日から、救急隊になったって話。あ、本当に。じゃあ、警察来たら、あれね。え、一回もスワットになったら100億ね。すいませんあれボス、そんな厳しいこと言わないでしょ。まあ、体験ですと。あ、よかった。いや、それは怖いって。嫌だよね。体験行くってなんか、一昨日言ったんだよね。今日からできるって話。クビビアのライク、うんうん、テイクの裏路地の方いろいろ教えてもらったりしてます。なるほどね。どう、救急隊？救急隊どう、楽しい？めっちゃ楽しい。そうなんだ。めっちゃ楽しい、うん、いいじゃん。めっちゃ楽しいよ、ちなみに。いいね。いいな、救急隊やってみたい。ミルさんやったことないですか？なあ、やったことない。ないんだよ。でもね、まあこの六本にあれじゃん、申請バロンクだったの、それ、うん、それ、たらもうすぐなんか来たよ。さぁ、ちゃんとワインと面倒見てくれ。今回の感じだ。ありだな。今度体験しに行こうかな。一回目、なんか暇がある時は全然あのすぐできるんだ。死ねどうしたんすか？いいね。なんかペールの、ペールの夜のなんかオッケー。ちょっと覗き見真っ先に助けて。今あれだ、面談やってるぞ、面談。あ、面談してんの？俺さっきめっちゃ絞られましたよ。え、誰と面談すんの？ナズピと皇帝。へえ。めちゃくちゃ詰められて、もう吐けっつって、いろいろ。すいません、だから寝るせんのいつ言っちゃいました俺。え、言ったの？あのこと秘密なんですか？え、あれ言ったの？やばい、俺シャウトしてました、ごめんなさい。秘密って何ですか？いや、ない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 、秘密ないよ。あのね、さっき秘密言ってた。ダメだよ、言っちゃダメ。ダメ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 よ。すいません、すいません。これは黙っときますわ。うん。でもなんか秘密事が多くなるとなんか寂しいよね。なんかこうやってさ、こういうさ、仲間なのに。仲間でさ、仲間じゃん、俺たち。仲間だと思ってないだけでしょ。待って、ペイン君なんか急に敵に回ったんだけど、何？ねるせん、マジっすか？いやいや、仕事は。よくないっすよ、ねるせん。いきなり何？え、しらじらしい。なるべくは相談してほしいな。なんかさ、なんかさ、寂しいよ。みんな、待って。なんかじゃない？なんかみんな当たり強くない？なんか僕の。え、ごめんごめんごめん、冗談だよ。ねるせんの秘密なんて何もないからね。そうだよ。なんかそれ逆に怪しさ。確かに。逆に怪しくなっちゃった。ダメだ、もう終わりだ。もう終わりだ。本当に秘密ないから。秘密ないの秘密あるみたいにした結果、もう秘密ない方が嘘になっちゃった。あるかもしれないよ。誰かなんか隠し事ない？先輩、実はとんでもないことしてしまったとか。ここでしか言えない隠し事、みんな秘密あるらしいですよ。じゃあここじゃあみんなネル先輩。いや、ないないない。ネルさんの秘密？はい。あ、え？
方。やだやだ、やらしいよ。ちょっと。やらしいよ。すごいやらしい、それよくない。実は。はい。部屋が汚い。部屋汚いんだ。いや、それは別にいいよ。いや、別にそれいいんじゃないですか。イメージ通りじゃね。イメージ通りなの。いや、汚そうでしょ。は、あ、違う、マルンが掃除してあげたいってことでしょ。ああ、なんだ。え、家に行きたいってこと、マルンさん。なんで。うわ、マジで生々しい。昨日はナズピの牛すじが食べたいって言ってたし。うわ、今日はね、はい、はい、狙ってます、これ。ああ、もう、か、もう。どっちなのよ、マルン、本命は。君たちがするとね、本当に刺されちゃうからさ、背中から。そう、歩けなくなっちゃうから、俺。顔バレしてますからね。うん、顔バレしてるからね。外配信の時に刺されたらとんでもない。うん、放送事故だよ。大事件。放送事故だよ。放送事故だよ。え、マルン君、今年あれじゃない？夏祭りとかさ、外配信してみたらいいんじゃない？夏祭り行きたいんですよ。いや、とんでもないよ、本当に。誰先輩と？え？ピン先輩と夏祭り行きたいな。何言ってんの？マジで。一番の方行ってるって。マルン。はい、ピン先輩と行きたいな。やば。僕はさすがに見境ないっすね。見境ない、誰でも、あ、もう性別の関係超えてんだ。いやいやいや、誰でもいいんだ。そういうわけじゃないですよ。ペイン先輩と言ったら楽しそうだなって。何言ってるの、本当に気持ち悪いな。俺はマルンの S 見るのが好きなんだよ、外配信の。見ないでください。わかる、なんかちょっとニチャニチャしてんとね。やめて、見るの、普通にそれ見てたよ、恥ずかしいから。ニヤニヤすんのやめろって。しかも見てる、見てるってサブアカでツイートしないでね。うん、サブしないなんでツイート実況すんなよ。バルーンのバルーンを見てるってこと。バルーンのマルーン見たことないよ、別に。バルーンのマルーンやめて。なんでしてるの。ほら、飛行場来たじゃん。飛行場だ、飛行場だ。みんな飛行場だぞ。4番バーザードが近くにいる。お声です。ロケラン撃つな。でもまだ発砲されてないんだよね。もうイベントテロでやってる時点でもう発砲対象ではある。ああ、まあ確かに、そっか。もう警告してるけど離れないから撃ってるよ。オッケー。あ、撃たれた、撃たれた。自分で自分で当たりに行っちゃった。撃たれた、寝れて。高度上げすぎちゃった。でも斜面なんだよね、これね。そう、まあ予告ある、あるけどね、なかなかね。え、予告あるけど、何か問題起こった時に警察から先に発砲みたいななっちゃうといけないから、一応ね、何か攻撃された時にっていう風に自分の中では決めてるんだけどね。あ、もう一生下るんだから。コロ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 。お、この中にホールイン。すごい。でもここで終わるんだよね。これさ、これ探せんのかな。今ヘルプ呼んで起こされた。これ寝るせん、あれ救急隊全員いないから、ヘルプ呼んだ方がいいかも。ヘルプヘリ。ごめん、これ多分救助できないぞ、これ。あ、来た。お前、いけるのか？お前！やるじゃないか！え？え？あ。え？え？なんか諦めかけてない？あれ？お、いや、お前やればできるやん。ごめん、心なきをバカにしてごめん。あ、ダメだ。くるくる、くるくる舞い始めちゃった。どうしよう。助けて、助けて。あ、まあ、くるくる、くるくるしてる。違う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 、ジャンプ違う、ジャンプ違う。もうこれ出されてるからね、僕ね。いいんだよ。違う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 。違うよ、違うよ。ヘルシャさん、大丈夫ですか？大丈夫じゃない。こいつは敵です。敵です、敵。助けてください。この心なき何もしません。
出してもらっていい、ありがとう。この心だけ何もしてくれない、おいおい、そこでつまずいてんじゃない、早く助けろって。おい、 いいって、もうそこいないって言ってんでしょ、うん、もう一回呼びなよ、もう一回呼ぶわ、もう一回呼んだら多分あ、派遣失敗、すぐに向かいます、医者がいます、帰った、あいつ、おあいつ帰った、あ、来ましたよ、来ましたよ、お前の、あ、来た来た、はい、 あ、来た来た来た、第二の心なき、お前やってくれるよな、あ、来た来た、あー、よかった、もう困るわ、ちゃんとしてくださいよ、ほんとにもう、ずっとこん中にいたんだからね、僕起こされた？うん、やっと起こされた、うん、穴の斜面さ、あ、山の斜面下ってそのままここの穴にホールインした、うん、すごい警察うまいね、ネルセン、え、さすがだな、いや、ごめん、マジで普通に爆発しちゃった、アタックされちゃった、あーな、いや、ポジションは良かったんだけど、お二人ともあれか、やっぱデスマウンテンで降りるの良くないわ、乗れないか、登れない、登れないかも、ちょっと待ってね、二人ともあれした、向かいます、あ、行ける、ありがとう、帰ろう、助けてもらいました、コーチ、え、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、どうした？コーチさん見てたら、バグった、ホーチーって手錠かけられて、ホーチーされてる、ヒルの人にずっと叫んでたら笑って逃げてた、もうやめましょうよって、命がもったいない、あ、僕もそれ言えなかった、広島さんが本所で呼び出されてくださいもうやめてください、